明けましておめでとうございます。TSFCM、テックスクールフォーチェンジメーカーズを運営しております、中条孝之と申します。今日はですね、チャット GPT かけるピクトリーということで、YouTube の動画をですね、AI で自動生成してくれないかなと思いまして、このような動画を配信しております。チャット GPT とですね、このピクトリーですね。これを使ってやっていくんですけど、まあその前にですね、完成動画を見てみましょうか。こんな感じで、まあ、インドについて、ちょっと1分ぐらいで解説してっていうふうに伝えたんですね。そしたら、こう、文字をですね、チャット GPT に作ってもらい、英語版ですね。で、それを動画にして、で、この字幕はですね、後でつけてます。YouTube の字幕画面につけてもらってます。この字幕も、実は、チャット GPT を使ってやってますね。で、音声もですね、結構何種類かできるので、まあ、これ、ヒンディー語、を話す方が英語で話したらこんな感じの英語を使うよねって感じの音声を使っています。こんな感じのですね、1分ぐらいの動画を作っていくんですけど、まあ大体ですね、作業としては台本作成、動画を作成、動画を編集、あと最後サムネイルを作成っていうのを順番にやっていこうと思います。で、サムネイルもですね、実はこのチャット GPT のですね、まあこれも有料版になっちゃうんですけど、GPT-4V だと多分できるので、最後はですね、サムネイルも作るっていうところまでやっていけたらなと思っています。チャット GPT に台本を作成してもらいます。ゲームの作成手順を300文字で作成してください。ユニティでとかにしましょうかね。ユニティで作るゲームの作成手順を300文字で作成してください。プログラミングを全くやったことがない人向けにお願いしますとかにしましょうかね。英語でお願いしますとしておきましょうか。やっぱり英語の方がですね、見る人数もたくさんいると思うので、英語にしてもらいます。そうするとですね、こんな感じで、Unity のゲームを作るために、こんな感じのステップがありますよと書いてますね。気長に待ちますと。まず Unity をインストールしてから、しっかりと順番にやってますね。できましたね。じゃあこれをですね、そのままコピペでできるんですけど、まあ、その前にですね、日本語の翻訳も作っておきましょうかね。日本語でも翻訳をお願いします。あとドイツ語でももらいましょうか。ドイツ語でもお願いします。そうするとですね、日本語とドイツ語の翻訳がもらえると思います。はい、いい感じで生成されてます。すごく遅いので、先にこっちやりましょうか。もう台本できたので、この英語のですね。台本を使って動画を作成していこうと思います。いろいろと AI の動画の作り方はあるんですけど、このピクトリーっていうのを今回は使っていきます。Google でログインしましょうか。このですね。Continue with Google というのを押すと、Google でログインできますね。で、YouTube でマネタイズしたいですよと言って、スタートプロジェクトですね。で、じゃあ Script to Video ですかね。この一番上のオレンジ色のマークですね。やるといけます。で、スクリプトかアーティクルか聞かれますが、スクリプトにしましょうかね。そうすると、はい。まあ、これは一回閉じて。で、左上ですかね。ここのスクリプトって書いてある。ちょっと見えないですけど。このスクリプトトゥービデオで、プロシードを押します。そうするとこんな感じで出てくるんですけど、これ、自動的にですね、このクリエイトニューシーンズオンボウスって書かれていて、まあこれ開業とかピリオドがあったら自動的にですね、映像を切り替えてくれるっていうのがもう入ってますので、これいいですよね。なので、もうこのままですね、コピペで多分動くと思います。ので、もうこれコピーして1から10ですね。まあ、この最初の To Create a Game なんちゃらかんちゃらってやつ作りましょうかね。この Unity でプログラム経験がない人向けのゲーム作成手順みたいな感じで、まあ、10選とか入れてもいいかもしれないです。まあ1回いいか。これで。まあ貼り付けました。で、このままですね、やってもいいんですけど、ちょっと変えることもできます。ここ開業させて、まあ、インストールユニティっていうタイトルで、この説明出したいので、あとハイライトもつけられますので、ここにハイライトをつけると強調してくれますね。このハイライトボタンですね。まあ、自動的に今ハイライトになっているので大丈夫でしょう。で、まあ、この10項目分一個一個開業させてやってみますね。こんな感じですかね。
よいしょよいしょ。この辺はもう地道にやっていく感じですね。はい、できました。じゃあこれでですね、この右上のプロシードを押すと、もう自動的にですね、動画をですね、作成してくれます。ちなみにチャット GPT 君は日本語とドイツ語終わりましたかね？しっかりとできてますね。で、ドイツ語も。あ、生成が途中で終わってるので、この生成を続けるっていう右下のボタンをですね、押すと、続きをですね、書いてくれます。はい、いい感じですね。27シーンあるそうですね。今、27シーン分作成してくれましたと。ちょっと一旦、プレビューですね。この右上のプレビューボタンを押すと、ビデオプレビューということで、動画を見ることができます。すごい。インストールユニティってことで。はい、まずは、ユニティハブをウェブサイトからダウンロードしましょうということで。すごいですね。どうでしょうかね。いい感じですよね。2分45秒の動画がもう作られてますね。はい。まあ、あとはこれに音声も入れたいので、これに今から音声を入れていきます。はい。まあ、いい感じだと分かったので。テキストトゥースピーチと検索していただけるとですね、こう出てくるんですけど、この TTS メーカー、フリーテキストトゥースピーチオンラインってやつがあって、これがすごい優秀なので、ちょっとやってみますね。これで、例えば、これコピーしましょうかね。1行分コピーして、ここに貼り付けます。それでですね、例えば、誰がいいかな。めちゃめちゃいますね。このサングラスしてる金髪女子にしましょう。これで、ここに0220ですかね。で、コンバートトゥースピーチを押すと、もう喋ってくれます。どうでしょうか？いいですよね。もちろん、他の方も。これ、エグザンポで例文を聞くことができます。ちょっと、人によって音量が違ったりするんですけど、まあ、その辺は調整する必要がありますが、でももう完璧な英語とか完璧な日本語が話せますので、ちょっと日本人もやってみましょうか。つみゆきさん、話してもらいましょうか。4051。これで、これすごいのが、英語もちょっと日本人っぽく。のフライヤープログラミングエクスペリエンス、どうですローか？ディングステップス。すごいですよね。こんな感じで、日本語も結構流暢に話してもらえるので、まあ、このタイトルとか、この辺の見出しは全部英語でもいいんですけど、音声日本語にしてみましょうかね。というわけで今日本語があるので、この日本語を使ってやってみましょうかね。ここに日本語を書いてもらって、で、このつみゆきさんでもいいんですけど、ツールであり、子供の声いいですね。一応全部聞いてみたんですけど、この1000キャラクターとかリミットがあるのもありますね。19000とか、と長いテキストのサポートとか、いろいろと制限もあったり、まあ、それぞれのテキストに向き不向きもあったりしますが、ちょっと個人的にはこの子供の声がいい感じだと思いました。ただこれ3000キャラクターということで、まあ、3000文字しか使えないんですけど、まあ、ちょっとこの淳和恵さん、樹和恵さん、ちょっとなんか名前おかしいですけど、樹和恵さんにちょっとやってもらいましょうか。これでコンバートしてもらいましょう。樹和恵くん。で、やってみます。ユニティでプログラミングあれ？経験がない人向けのゲーム。選択されてなかったかな？あ、すみません。選択されてなかった。0731。Convert to Text。ユニティでプログラミング経験がない人向けのゲーム作成手順。あ、いいですね。これにしましょう。で、このダウンロードボイスファイルというのをですね、クリックすると、こんな感じでダウンロードされます。で、順番にですね、これやっていきましょうか。ユニティをインストール。いいですね。ダウンロードします。で、この丸で、開業ってなってるので、この丸のところからコンバートしていきますね。もっといいやり方あるかもしれないですけど。これでやっていきます。すべてですね、ダウンロードしました。ちょっとわかりやすいように、全部タイトルをつけています。こんな感じで、わかりやすく名前を変えました。で、これでですね、もう一回ピクトリー AI に戻りですね。今度は、この音声ファイルをですね、挿入したいんですけど、この左側のですね、オーディオというところから新しく入れることができまして、このマイアプローズですね。
をクリックしていただき、ドラッグアンドドロップで挿入してねということなので、今、ダウンロードしたこれらのファイルをですね、すべてアップロードしようと思います。で、それぞれにですね、当てはめていきたいんですけど、まず、順番にですね、シーン1にはこのゼロタイトルですね。これをアプライしたいです。カレントシーンということで、はい、今のシーンですね。はい、で、順番にですね、はい、インストリユニティということで、このインストリユニティ。ユニティをインストール。はい、これをですね、順番にこうやって、カレントシーンということで、順番にアプライしていきます。はい、で、次、ダウンロードですね。これ順番になってないのがちょっと見づらいんですけど、探しながらやっていきます。あとはこのフォーマットというところから、こう、1対1の、まあ、インスタグラムっぽくもできますし、ちょっとショートにしたい場合は、こうやってショートっぽくもできますと。このポートレートからもできますね。ランドスケープ。今回はですね、普通に YouTube の動画16対9でやりたいので、こちらでやっていこうと思っています。あと、ビデオのサイズも1080とかにも変えられたりしますね。はい、まあ、1080でやりましょうか。さあ、ここまでできたら、テキストの文字の配置とか、文字の大きさとか、あと背景のこの映像も変えていこうと思うので、順番にやっていきます。まずはテキストですね。このテキストからですね、選んでもいいんですけど、このスタイルズというところから、こう、いろいろと変えることもできます。こちらとか、良さそうですよね。クリックして、ちょっとこれで実行してみましょうか。プレビューを押すと、プレビューしてくれますね。右上のプレビューボタンですね。少し待つと自動でもうすでに再生できるユようニにティなりでまプす。ログラミング経験がない人向けのゲーム作成手順。ユニティをインストール。ユニティウェブサイトからユニティい、いいハブ感じをでダすウね。ンロードしてインストてールか、し、音がちょっとその背後景最の音がうる新さい版ですのね。ユニ背景の音はオーディオから変えられますね。大体30%ぐらいが多分いい気がするので、このバックグラウンドミュージックからこの設定ですかね、右上の設定で、これで大体30%ぐらいで、子供の声はもう100%でいいんじゃないかなと思います。これでもう一回再生してみましょうか。プレビュー。ユニティでプログラミング経験がない人向けのゲーム作成手順。ユニティをインストール。ユニティウェブサイトからユニティハブをダウンロードしてインストールします。いい感じですね。では、テキストこれ全体にやりたいので、多分これクリックして、この右上のですね、Apply to All ですかね。こちらクリックしていただけると、全体に反映されるんじゃないかなと思います。はい、反映されてますね。で、あとは文字の大きさとかは、これクリックして、上のですね、この辺で変えられますね。で、フォントも変えられますね。いろいろと。変えられますし、配置も変えられます。これ、スター・ウォーズってなってますけど、スター・ウォーズではない方がいいですね。このガイアってやつにしてみました。で、まあ、この辺で色とかもですね、変えられるんですが、まあ、このままシンプルにこれで良さそうだったので、これにします。でですね、この右上の Apply Position to All Scenes っていうのがあるので、これをクリックすると、すべてのシーンに反映される。のかな？反映されてない気がしますけど。この右上のセーブアズスタイルでいけるのか。このアプライトヨールのボタンの方がいいかもしれないですね。あ、反映されましたね。うん。いい感じです。あとはビジュアルですね。ちょっとこれスターウォーズってなっちゃってるので、スターウォーズは変えたいので、この辺から選べるんですけど、これユニティって検索すると出てくるかな。多分ユニティのロゴは出てこないかもしれないですけど、ユニティゲームロゴとかで検索すると、あ、サッカーとか出ちゃうのかな。ゲームエンジンとかの方がいいかな。ロゴは出てこないか。ゲームエンジンだけだと出てくるかな。この歯車とか良さそうですね。このカラフルな歯車があるので、これにしときましょう。はい、あとはちょっと微調整で、他にも画像、こういうのとかも文字が入っちゃってるので、これも変えたいかな。これ選択して、もう自動的にですね、下にバージョンとかエディターとか何で
選びますかと書いてるので、これインストールクリックすると、インストールっぽいやつがたくさんサンプルで出てくるので、この中からそれっぽい画像を選んでいけばいいかなと思います。これにしようかな。多分この王冠がプレミアムで有料なのかな。王冠ついてないやつは無料ですかね。これにしましょう。さあ、まあ大体できたので、これでもう一回プレビューで完成品を見てみましょう。ユニティでプログラミング経験がない人向けのゲーム作成手順。ユニティをインストール。ユニティウェブサイトからユニティハブをダウンロードしてインストールします。その後、最新版のユニティエディターをインストールします。インターフェースを探索。ユニティを開き、インターフェースになれます。主要なエリアにはシーンビュー、3D ゲーム空間、ゲームビュー、プレ若イヤーの干視後点、ろになんヒエかラル入っちキー、ゃってますよシーね。ン内のオブジェクトリスト、インスペクター。選択こしのた辺。オブジェクトの詳細と設定があります。プロジェクトを作成。ユニティハブで無料だとこ新の規 S っ作てやつ成をがク入っリッちゃってクますね。し、テンプレートで 3D を選び、プロジェクトに名前をつけます。オブジェクトをあ追と有加。料のだとこのヒエゲティラルイメーキージでズっていう右のクがリック入っちゃってし、ますね。3D オブジェクトを選択して、キューブや玉などの基本的な形状を追加します。インスペクターで位置、回転、スケールを調整します。テクスチャを適用。アセットフォルダに移動し、右クリックでテクスチャや素材をインポートし、シーンビューのオブジェクトにドラッグします。基本的なスクリプティング。ユニティのチュートリアル結構長からいな。C シ2ャープ分の基25本を秒。学びます。アセット内で右クリックしてスクリプトを作成し、オブジェクトにアタッチします。スクリプトを使用してオブジェクトの動作を制御します。物理ここ学にを追加。コピーオプブレジビェュクートリンをクっ選ていうの択がありし、ますね。重力のためのリジッドボディや物理的な境界のためのコライダーなどのコンポーネントを追加します。のコピーシはンプルなゲームループを作成。後でスクリ YouTube プのトを概使要用欄しにて、オブジェクト貼っのておき移ま動やす。得点など、プレイヤーのアクションとゲームロジックを定義します。テストと反復。プレイボタンをクリックしてゲームをテストします。必要に応じて調整を行います。ゲームをビルド。満足したらファイル、ビルド設定に移動し、プラットフォームを選択してビルドをクリックします。ユニティには充実したドキュメントとコミュニティフォーラムがあります。シンプルなプロジェクトから始め、学ぶにつれて徐々に複雑さを増してい声にきちゃまんしとょう。息この継ぎ動が画は入ってます AI ね。によってすごい。作成されました。はい、ありがとうございます。完成ですね。じゃあ、あとはこれをダウンロードするだけですね。この右上のダウンロードボタンからダウンロードできるんじゃないかなと思います。このゲティイメージズとか消えればいいんですけどね。ちょっと一回ダウンロードしてみましょうか。ダウンロードして少し待つとダウンロードされるんですかね。ちなみにさっきコピーしたリンクを貼って表示してみると、プレビューが見れるのかな？もう見れますね。ユニティでプログラミング。ユニティを開き、お、シーンは作成されましたね。今、ビデオを作成中ということで、もう少し待ちます。待ってる間にサムネイルを作成しましょうかね。最後ですね。サムネイル作成をやります。チャット GPT 開いて、これコピーして、サムネイル作ってくださいってやるとできると思いますね。なので、ちょっと新しく。上記の内容の YouTube 用のサムネイルを作成してくださいと。比率は16対9です。ロゴや文字などは入れないで、画像だけ出力してください。お、なんかエラーになっちゃった。そうすると画像を作成してくれます。
これですね、ロゴや文字を入れないでくださいってしないとですね、YouTube のあの三角マークの赤いやつが画像に入っちゃうんですよね。あと文字とかも自動的に入っちゃうので、まあ、そういうのを防止するために、あえてこういうふうに入れてます。いい感じですね。もうこれこのまま使っちゃいましょう。これ保存します。名前をつけて画像を保存ということで。AI 動画サムネイルとして保存しました。ファイルが WEBP になっちゃってて、これ、ここの左上のマークから押せば、ピングファイルとしてダウンロードされますので、こっちの方が使いやすいかもしれないですね。あとこれ2.1メガってなってるので、ちょっとサイズが重いですね。確か YouTube は2メガまでだったので、サイズをもう少し小さくお願いしますとしましょうかね。一応 YouTube のサムネイルは 2MB 未満ですとしておきましょうか。そうするとリサイズしてくれるんじゃないかな。はい、解析中となって、この画像をですね、リサイズしてくれる気がします。はい、チェックが入りまして、これを分析を見る。プログラムが生成されちゃった。ここに出力してください。Python でね、打てば、まあ、大丈夫なのかもしれないですけど、ちょっとめんどくさいので、ここでやってくれないかな。頑張れ、チャット GPT。あ、エラーになっちゃった。ここに、出力ってのが良くないかな。ここに、ピングファイルでお願いします。ちょっと停止して、もう一度。あ、いけましたね。ここにダウンロードリサイズドサムネイルって書いてるので。はい、これで、1637KB、1.6MB ぐらいの画像としてダウンロードすることができましたと。これがリサイズしたやつ。これが普通のやつ。もうほぼ変わんないですね。いい感じです。ではですね、こちらをサムネイルとして使っていきましょう。そんなこんなしているうちに、はい、ダウンロードできますかね。はい、ダウンロードします。はい、MP4 としてですね、ダウンロードされましたと。はい、こんな感じで、あ、しっかりと消えてますね。ゲティイメージズとかいうのがなくなってますね。ユニティでプログラミング経おお、験がないいい人で向すけね。のゲーム作成。あプとロはジェクトもの詳細う、ことれ設を定。YouTube にアップロードするだけですね。いかがでしたでしょうか。ぜひですね、皆さんも、簡単にですね、このピクトリーと、チャット GPT と、あと、もしですね、ナレーションを入れたい場合は、こちらの TTS メーカー使えば、無料でテキストも入れられますという感じでございます。何か参考になったらですね、ぜひコメントとか書いていただけると嬉しいし、高評価もお待ちしております。経験がない人。この動画はですね、別で、後でアップロードしておきますので、YouTube の概要欄をご確認ください。最後までご覧いただきまして、誠にありがとうございました。TSFCM Tech School for Change Makers の中条孝之でした。チュース。ホーストは定数で、レッドは変数ですね。お友達登録が完了すると、こちらの ID ですね、シート ID 変えていただけると、このような感じでシートが開きます。こんにちはと打つとですね、スプレッドシートにも、こんにちはといった感じで、チャット GPT にですね、ユーデミーと YouTube の違いは何ですかと聞いてみましょう。はい、帰ってきましたね。制約としてですね、あなたはこういう LINE チャットボットですと。2たす4は6ですと帰ってきました。それに対して、さらに8をかけてと。48ですと帰ってきましたね。私のメールアドレスにですね、なんとメールが届き、送られてきましたね。ファンクションコーリングというのを使ってメールを送るというファンクションを呼び出しています。私はですね、中条孝之と申します。 LINE かけるチャット GPT 講座、ぜひご受講ください。こんにちは、中条孝之と申します。結婚相談所を全部 LINE でできないかなと思って、こういうですね、リーベっていうサービスを作りました。で、このリーベですね、まず、恋人診断
これまず男性か女性かを選んでください。私は男性なので男性、真面目な恋愛がしたい、出会いの機会が少ない、こう恋愛診断結果っていうのが返ってきます。何パターンか用意してるので、ぜひですね、恋愛診断だけでもやってみると面白いかなと思ってます。初回オンライン相談聞かれるので、これ私の Google カレンダーで空いてる日時が取得できていますので、選ぶと自動的にですね追加されます。まあ、Zoom に入る前にですね、こう規約の確認とか登録も済ませていただいても大丈夫ですし、まあ、初回面談の時にこれやってもいいかなと思ってます。で、これ規約の確認、一応3つの PDF が届きます。で、最後ですね、ここにスワイプ機能をつけています。で、これでですね、クリックすると画面が立ち上がりまして、で、これリフっていうですね、 LINE の機能を使っています。なんでこうログインが聞かれます。ウェブサイトなんですけどログインが必ず聞かれます。で、これでですね、ユーザーの ID、 LINE のユーザー ID が取れるので、このユーザーと紐付けることができる、プランはこんな感じですよって書いてあって、で、こうストライプの画面が出てきますので、これ登録してお支払いするって感じですね。支払いが完了すると、まあ、登録完了ってことで、8万5000人とマッチングできる仕組みに登録完了って感じですね。このチャンネルでは毎週金曜18時にプログラミングやテクノロジーが学べる動画を配信しています。毎週月末の金曜18時にはテーマを一つ決めてライブ配信もしています。知識が全くなくても動画の通りに行えばプロトタイプが作れたり、作ったプロトタイプを実際に発表する場を設けたりしています。また現在は海外に住んでおりますので、現地に住んでいる人を仲間にして短期間でその仲間たちとプロトタイプを作り発表したりもしました。それから豪華なゲストをお呼びしてインタビューを行ったりもしています。 TSFCM テックスクールフォーチェンジメーカーズも運営しています。詳しくは概要欄の公式ページをご確認ください。最後にチャンネル登録といいねを忘れずに。ご視聴ありがとうございました。